はい、皆さんこんにちは。エグザイルジムトゥグのあきらまるです。今回はですね、開催決定ということでやっていこうと思います。はい。まあ、この話題はね、少し前のね、話題になってしまうんですけれどもね、エグザイル高色武道館ライブ2024グローリー開催決定ということで、はい、フルスロットルツアーを得てね、この先も皆さんの思いを形に、エグザイルのね、DNA をね、歌い続けるということで、9月ね、21日と22日、日本武道館公演決定ということで、チケットもね、まだまだね、売ってる最中だと思いますのでね、皆さん買ってみてください。で、普段ね、エグザイル、これまでのエグザイルで歌わなかったような曲をね、歌うっていうね、匂わせもね、していますので、例えばね、アリーフ、螺旋状のさよならだったりとかね、まあそういった曲をね、どんどん歌っていくっていう良しをね、胸をね、言っていたので、ぜひね、皆さんね、買ってみてください。